やめとこうか。入らないよ、入らないよ、入らない。夏はいいね、これ。オッケーオッケー、いいよ。よし。カット使えばどうにかなる。でも怒んない。みなちゃん、ちょっとかわいそうだったか。そんな顔すんの？
からやっぱパンが最初なんだね。いいんじゃない？そうだよね。上手。